務人です。ちょっと喋らせていただきます。一務人はですね、東北大学の短期大学部の方で、ギター科の1期生として、佐藤先生に習いました。早10年、経ちます。今日は本当にこういう会、ができて、またそこに自分たちも演奏できてすごく、嬉しく思っております。1曲目はですね、自分たちが今やっている、曲というか、な感じで、こうやって喋っていつも演奏しているんですが、1曲目は小高君のオリジナル曲を聴いていただきたいと思います。はい、曲名はロッソ・ロッサという曲で、意味は赤い花という曲、意味があります。それでは聴いてください。ロスロスさんお聴きいただきました。